皆さんこんにちは。生き物とものづくり系チャンネルの佐々木家の休日へようこそ。このチャンネルでは主に爬虫類を育てたり、爬虫類の飼育用品を作る動画を投稿しています。今回はこちらの青いツノガエルをお迎えしてから3年が経過した記念に、現在の体色や体重、飼育環境などの変化を振り返っていきます。こちらが我が家の青いツノガエル、デンターです。ツノガエル界隈ではスカイブルーと呼ばれるカラーの子をお迎えしました。飼育環境は市販のメディアボックスを改造して自作したものを使っています。幅 15cm、奥行き 45cm と非常にスリムなので棚にいっぱい並べられますね。サイズ感はこんな感じ、直径でだいたい 8cm ぐらいです。最初は500円玉サイズだったのですが、今ではこんなに大きく成長しました。色合いはお迎え当初より緑っぽくはなりましたが、青と言い張れば青と呼べるレベル感。スカイブルーというにはちょっと名前負けしてますが、可愛ければ良いのです。体重は 145.8g、前回の動画では 186.1g だったので約 41g 減っていますが、ツノガエルはおしっこを溜め込む性質があるので大きな問題はないと思います。極端に骨が浮いてくるような痩せ方はしないように気をつけておきましょう。ちなみに餌の頻度は今のところに3週間に1回です。糞をしてしばらく空けてから与えるようにしているのでタイミングはまちまちですが、自分なりに与えすぎないことは意識して給仕するようにしています。さて、ツノガエルの振り返りだけで終わるのもなんなので、ここからは自作のお時間です。今回手をつけるのはこちら、ツノガエル用シェルター、ケロポット1号です。こちらのシェルター、内部に水を溜められるようになっていて、ツノガエルがシェルターの外で排泄をした際、排泄物で汚れた水場から避難することができます。しかし、作ってから1年半使用しているため、苔や汚れが沈着して見た目が悪くなっています。せっかくなのでこの機会に新しく作り直してみましょう。完成しました。ケロポット2号です。こちらのシェルター、内部が水を溜められる容器になっていて、カエルの避難先として利用できます。また、背面には水を排出するようなスリットが開いていて、内部にソイルなどを敷いた状態でも水だけ排出できるようになっています。さて早速設置。あれ、なんかサイズ感が小さすぎたので作り直します。完成しました。ケロポット 2.1 号です。サイズ感を一回り大きくすることで、デンターさんぐらい大きなツノガエルにも対応できます。前作との大きな違いとして、前作は水切りの時にこんな感じにだらっと水が垂れてきましたが、新作はスリットの外に夜間の先端のような突起がついているので、水切れが良くなっています。早速設置。なんかちょっと浮いているような感覚があります。重さが足りないので作り直しました。元々のシェルターが 82g、作り直したのが 111g です。重さが3割増しになった分、水中で釣れにくくなったはずです。内部にソイルを敷いたらセットアップ完了です。しばらくこれで様子を見ながら、つどつど気になるところが出てきたら調整していこうと思います。といった感じで、今回は青いツノガエルをお迎えしてから3年半が経過したので、現在の飼育状況を振り返ったり、新しい飼育環境を作成した様子をお届けしました。アダルトサイズまで育ってから飼育方法は変化していませんが、飼育環境は定期的に見直しており、いつか完璧で究極な飼育環境が実現できるように改善を進めていこうと思います。ちなみに、ツノガエルのシェルターが完成したらショップにも並べる予定なので、もし欲しい方がいれば、概要欄のショップ URL からショップをフォローして気長にお待ちください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。